神戸弘陵学園高校選手の交代をお知らせいたします。ピッチャーの畑野君に代わりまして安木君が入ります。9番ピッチャー安木君。
神戸弘陵学園高校選手の交代並びに守備位置の変更をお知らせいたします。ピッチャーの安木君に代わりまして伊藤君が入りレフトの村上君がピッチャーに入ります。先ほどの回、代打いたしました一宮君がそのまま入りライトの酒井君がピッチャーに入ります。4番ピッチャー酒井君、9番ライト一宮君、以上に変わります。ご覧のように神戸弘陵学園高校